こんにちは。こんにちは。小原田康久です。小原田ひろみです。イルカの時間です。あのリホちゃんのね新しい本、約束の大地。約束の大地ね、刺繍ね、なんかすごい評判いいみたいね。そうそう、なんかアマゾンで刺繍のところで1位になったんですけど、そうだよね。アマゾンのランキング、ね、そうだよな。いや、まあ本当に彼女のね、24年か、そうなんだね、もうずっとさ、外に表現できないというね、そういう環境の中 で、でただひたすら自分の思いをこう詩に綴ってさ、それを、まあこれも脳のどっかだな、しまってずっと来たんだよな、で5年ほど前か、柴田先生に出会って、で柴田先生からそれをこうその引き出しを開けてもらったわけだ。そうしたらすごいもう宝物のような詩がさ、溢れるってやつだよね、出てくるね、やっぱりこうなんか人間の本質というかさ、まあ武士先生よくおっしゃるけど、人間の本質は悲しみにあると、悲しみだということでね、で彼女なんてのは本当に大変な状況の中で生活してきたからな、で周りからもこの子はもう言葉もないし、石までないっていうぐらいのね、見方をされてきてるわけだからさ、ああそれはもう半端なもんじゃないよね、だそれをこう言葉にして、で別にその誰かに見せる当てもなかったわけだから、だからそれが表に出た時にものすごくキラキラ輝いて、いろんな人の心を打つわけだよな、まあ、出会いがあって、まあ、ラリルレロの魔法という詩集を作らせてもらって、増刷2回したからね。そうだね、ラリルレロで3000部だからな、でまあそれがきっかけとなって、で、セーリンドっていうね、出版社、から今回の本が出るということで、そしてすぐに増刷になってとかね、本当にいい流れでいってるし、やっぱりそういうものがね、ああいう詩がね受け入れられる土壌ができてきた、ということね、まあ小屋くんもそうだし、リホちゃんもそうだし、金庫の会に来ているたくさんの人たちがいるわけだけど、本当に重度の障害抱えてさ、でな、周りから本当かわいそうなことしか見られなかった。そうだよね、だけど本当にすごいこう才能というかさ、感性というかさ、そういったものがこうまあ表に出てないわけだよな、だからこれは多分彼らだけじゃなくって、もう本当全て、これは健常って言われる人たちも含めてさ、そうもちろんみんなさ、障害者だけがすごいんじゃなくて健常者もすごいんだよ。そう、何かこう本当に内在するすごい能力っていうのがあるわけだよね、だからそれが何かでこう蓋されてる、彼らは障害者っていうレッテル貼られて、もう要するに周りから彼らは何もわからない人なんだっていうふうに見られるということが、これは一つの線に蓋になってるわけだよ、でも我々もそうだよね、小さい時から、何かやりたいって言えばお前にそんなことできるはずがないよって、そんなの無理とかね、そんな無理とかそんな夢ばっかり言ってみたいな、現実はこうだ、現実はこうだとかさ、そんなことをさ、まあ大人が平気で言うわけだよ、目を摘んでしまうわけだよ、せっかく伸びようとする目を、そう、だってさ、何かしたいと思ってそれにさチャレンジしていくと、ねえいう中でさ、またいろんなことがまた可能性が広がってくるわけだからね、それはそんなのお前夢物語だとかさ、いうふうなことはね、俺はね言葉の暴力だと思うね、私もそう、だからそういうことも含めてさ、彼らがリホちゃん小屋君とかさ、彼らが活躍することっていうのはさ、すごい大事なメッセージなわけだと思うよ、だからアート系だったらね、ほら最近ちょっとお邪魔してないけどもさ、スタジオ空間ね、そうだな、あそこもすっごいみんな生き生きとさ、そう絵を描いたりいろんなもの作ったりしてさ、そうだよね、だから行くだけでもこっちがワクワク、今日は何を見せてくれるだろうとか、そう何が飾ってあるだろうってすごいワクワクするじゃん。そうなんだよね、でまたね、あそこは自閉症の子多いのかな、どこ、空間は空間、それだけではないけどね、体に身体的に障害までの脳性麻痺だと思うけど、そうまた彼らとこう接してるって話してることがさ、本当に何かこう
あったか、心があったかくなってくるっていうかね、うん、そういうものもあるわけじゃん、うん、うん、これはこちらが同情してるとかさ、そういうことじゃなくって、それは全然違う、うん、もうなんかごめん、遊んでくださいみたいな感じだよね、そうそうそう、見せてくださいだよね、うん、一緒にあの遊んでることでさ、うん、こっちが無邪気になれるっていうの、そうだね、うん、だから本当ね、これはあのイルカと遊んでるのと同じでさ、うん、うん、なんか彼らはそういう我々、うん、何かこう劣化した人類にな、うんうんうん、な、うんうん、油させてくれるみたいな、うん、だって魂がさ、キラキラ輝いて生まれてきてるけどさ、うん、この世のさ、いろんな掟とかさ、そうこの世のなんかいろんなしきたりでさ、うん、なんかその魂をこう覆われていくわけで、少しずつ少しずつくすんでいくっていうかさ、うん、そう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 、うん、昨日もちょっとサロンでお客さんとそんな話してたんだけどさ、うん、くすんでいくわけでしょ、うんうん、それやっぱり取っていかなくちゃいけないわけよ、くすみを取ってさ、そうだよ、ね、キラキラの本来の自分に戻るわけよ、そう、うん、うん、そこが大事だよな、うん、だからまあやっぱりね、ああいう自閉症の子たちもさ、うん、一生懸命トレーニング受けながらさ、うん、やっぱりいわゆる我々の世界に馴染むように、うん、っていうふうな形でトレーニング受けてる、うん、これはこれでまたね大事なことではあるけれど、うん、このように生きていく中ではね、そう、生きていく上ではね、うん、だけどもそれを言うだけを優先してしまうとさ、うん、やっぱ本当の彼らの味、うん、持ち味っていうのね、うん、それがね消されていくよな、うんうん、私は現実と、まあ、スピリチュアルの世界っていう方は両輪だと思ってるんだけども、うん、彼らもそうだよね、そういう訓練をして、うん、例えば自分でパスも乗って出かけていくとかさ、困った時に助けてくださいっていうような、うん、それも必要だし、そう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 、でもそうじゃない部分、うん、もうバーっといろんな想像が広がるさ、うん、そういった部分も残していかないといけないし、そうだよな、そこを断ち切っても全部この世的なところだけ合わせるったらもうしんどいよね、そうだよな、うん、でまあね、約束の第一、ね、リホちゃんのね、うん、あそこにはあれキホノが通訳したシーンもね、うん、入れてくれてんだよね、そうだよね、うん、ラリルの中、ラリルの中にもあるよね、あるある、もちろんあるある、うんうん、そうだからあいつもね、妙なね、うん、能力を授かってさ、うん、まあ妙なというかありがたい能力だよな、うん、うん、そういう筆談、筆談、うん、筆談ということがさ、うん、結構こう先天的な能力としてきっとあると思うんでね、だってあの子はそっちに近いもんね、うん、その感性としてはね、やっぱりこの世的なことは正直あんまり得意ではないし、うん、そうだよね、うん、だから非常にそのね、まあいつの育て方っていうのでね、うん、いわゆる今の現代社会の価値観から言うと、うん、まあ勉強もできないし、うん、ね、気も利かないしとか、やればできるんだよやればできるの、もちろんもちろん気が利かないって言うけど一番優しいのはあの子なんだよ、そうそうそう、うん、もちろんそうなんだよね、うん、ただそこに何て言うんだろうな、価値観がそんなにあいつは置いてるわけじゃない、うんうん、ね、うんうん、大事なことはもっとこう右脳の感性の部分で、そうだ、ね、すごいこれは、うん、その要するにそれを生かそうという彼女自身は思ってるわけだからさ、うんうん、そうだね、生、ね、うん、かしてほしいしね、そうそうそう、私もそう思ってるしね、そうそうそう、だからさ、うん、まあ左の部分はある程度、うんうん、ねできればいい、うんうん、ね、だから本当に大事なところっていうのをね、うん、もっともっとさ、うん、伸ばしていく、うんうん、そこをさ、まあ親の役割だよね、そうだね、うん、世間はそんなことなかなかやってくれないから、そうだね、そうだね、うん、でもマリさんがさ、アメブロブログもね、マリさん忙しい中で仕事してて、うん、ちょうどあれかな、昨日かな、キホのことも書いてくれたんだよ、そうだよね、うんうん、これどうやったらいいんだろう、私はさ、フェイスブックからマリさんのところをクリックしていけるけど、うんうん、そうじゃない人はこのラリルレロの希望っていうので探せるのかな、アメブロの調べれない、うん、ぜひミゾロギマリさんとかリホさんとかさ、うん、それで調べてほしくて、ブログもね、リホちゃんのママのブログもいろんなこと書いてあるから読んでほしいなと思うんだけどさ、キヨ、ね、のことも書いてくれたり、そう、うん、そうだよ、してます、だからね、本当ね、お母さんなんかもね、うん、本当にすごいよね、うん、ね、うん、ああやってさ、大変だと思うよ、こちらが外から見てるよりもはるかにな、いやもうはるかにというか、うん、100倍1000倍1万倍みたいな、うん、うん、そう、そんな中でさ、うん、あもう、うん、一つのこうなんていうの目標っていうかさ、うん、それを持ちながらさ、うん、とにかく行動できるというね、うん、その力にはね感服するよね、うん、あ、うんうん、そう、うん、まあだこれからさ、いろんな応援団がいっぱい出てくるだろうし ね、まあ、今でもいっぱいいるし、うんうん、まあそういう方々と一緒にね、やっぱり、うん、せっかくこういう一つの刺繍というさ、うん、形になったわけだから、そ, でそれが、ツールになってさ、うん、やっぱりこう価値観を少しでも変えていく、うん、
力になっていくわけだよな、うんうんうん、だそういったのはね我々もちょっとうまく使わせていただきながらね、うんうん、あの我々自身も変わらなくちゃいけないし、うん、それから周りも縁のあった人たちが少しでも何か楽に生きられるというかさ、喜べるというかさ、そうだね、うん、だってこの世って、うん、基本的には素敵な世の中なんだから、そうだね、それを思い出せるようにね、そうなんだよね、原点に帰れるように、うん、そうしましょう、頑張りましょう、はい、どうもありがとうございました、ありがとうございました。